鳥羽シェフの無限納豆キャベツやってみた。これ美味しすぎて最近毎日食べてる。キャベツ1パックをラップして500ダブルで2分。その間に納豆とタレを混ぜておく。納豆美味しいし栄養あるけど食べ過ぎ注意。熱すぎた。ちょっと加熱取るよ。キャベツに納豆イン。めんつゆ 25G。 ごま油お好み。ひたすら混ぜる。卵黄をのせる。出来上がり。めちゃ簡単。いただいております。ご飯にかけてもいいね。美味しかったです。ごちそうさまでした。